とメインの道路へ出ていただくようお願いいたします。今を大変詰まっておりますので、なるべく立ち止まらず前へお進みいただくようお願いいたします。携帯こちらに連絡して僕戻ってすぐ補充します。はい。そこ行ってきますね。アメリカ人の公開マンション。本日は入間基地国際ご視聴いただきありがとうございます。現在踏切大変混み合っております。踏切大変混み合っております。皆様から見てまっすぐ行っていただければメイン会場へ行きます。まっすぐ行っていただければメイン会場へ。いや、でも多分あっち側からもおはようございます。おはようございます。ただいま前方の安全が確認でき次第お進みいただくことになります。おはようございます。ただいま場内大変混雑しております。ただいま場内は大変混雑しております。行くわ。
ごめん、そこだけ言っといて。で、またするときはこう行きます。で、踏切は順調。はい。あ、本当？じゃあちょっとそこだけ見て戻ります。チケットと往復乗車券をお持ちのお客様は、右側、係員がいる通路をご利用ください。チケットと往復乗車券のお客様、右側の改札口をご利用ください。バスの追加のお客様は、列をゆっくり進んでおります。お急ぎのところ大変申し訳ございません。バスの追加ご利用のお客様、列がゆっくり進んでおります。お急ぎのところ大変申し訳ございません。改札出ました後